聴者の皆さん、ご無沙汰しております。2024年の大型連休、いかがお過ごしでしょうか？うく主のトッポです。昨年9月の動画より、約7ヶ月も投稿が途絶えておりました。せっかくお待ちいただいている方がいらっしゃるにもかかわらず、ご期待に添えず申し訳ございません。気がついたら、誕生日を過ぎて年が明けて学年が変わり、この間に色々と進展が、あったはずです。まあすべて、時の流れと投稿をサボった間に発生した出来事ですので、あまり深くは触れないでおきます。それでは早速本題へ。2ヶ月以上過ぎてしまい、この話題をするのは恐縮なのですが、毎年恒例の質問、3月1日は、一体何の日でしょうか？わかる方とわからない方がいらっしゃるとは思いますが、さっさと答え合わせを。さて、3月1日はなんと、当チャンネル開設から3周年の日でございます。最初は右も左もわからずに、闇雲に動画を作っては載せてきましたが、今では、載せた動画をそこそこの回数見てもらえるチャンネルとなっています。チャンネル運営の継続も、動画の再生回数も、すべてはいつも見てくださる皆様のおかげです。この場を借りてお礼申し上げます。いつも本当にありがとうございます。それでは、毎年恒例の報告タイムということで、昨年12月より約5ヶ月もの間、実はある動画を細々と制作しておりました。サイコ3世の方ならお分かりいただけると思うのですが、チャンネル開設3周年を記念して、鉄道 PV の方を制作しておりました。2023年に撮影した動画と、制作時点での編集クオリティを最大限に引き出して、過去最高の PV ができたのではないか、と私の中では思っております。まあ視聴者の皆さんは、ほえちょっとまた動画出したんか、くらいの軽い気持ちで見てもらえると幸いです。てなわけで、この動画を投稿した後に例の鉄道 PV を公開いたしますので、ご興味のある方はぜひご覧いただけたら、中の人はかなり喜びます。そういえば、一番大事なことを報告できてなかったので、動画後半の時間を使って、ゆっくり説明させてもらいます。2024年、実は中の人の進路決定がある、とても大事な年となっております。すんなり決まれば10月頃に終わるそうですが、中の人はかなりポンコツなので、もしかしたら長引いてしまうかもしれません。それはさておき、とにかくこれからは、PC を触ってる暇もないような時期に入っていきます。そのため、この後の鉄道 PV 公開を、11月あたりまで活動休止状態とさせていただきます。活動再開時に、また似たような広告動画を投稿しようとは考えてますが、進路決定後もやることが色々ありますので、もしかすると動画を投稿することができないかもしれません。とは言っても、動画制作が趣味みたいな一面もありますので、ペースは遅くとも、何しかの動画が仕上がってる可能性もあると思います。とりあえず、中の人の進路決定までは動画は投稿できませんので、ご理解いただけると幸いです。一応報告しなければいけないことはこれで以上になります。もし何か、わからないことなどありましたら、答えられる範囲でお答えしますので、お気軽にコメント欄に書いていってください。それでは、お伝えすることはこれで全てになりますので、この辺で動画を閉じたいと思います。また数ヶ月、YouTube 上では音沙汰もなくなってしまいますが、必ず戻ってきますので、頭の片隅で軽く待っていただけたら幸いです。それでは視聴者の皆さん、ご視聴ありがとうございました。